台風一過夕暮れの埼玉地方です。この時間は2018明治安田生命 J2 リーグ第26節大宮アルディージャ対ロアッソ熊本の一戦をお伝えしてまいります。今両チームの選手がピッチに入ってきたところです。大宮が8位、熊本が降格圏の21位で迎える一戦です。では両チームのメンバーをフォーメーションで確認していきます。まずはホームの大宮アルディージャ、水曜の前節松本戦もローテーションせずにレギュラーメンバーを先発起用した石井監督ですが、今日は前節少し足を痛めた富山をベンチスタートにしてシモビッチが先発です。ご覧の通りの 4-4-2 を予想しています。では続いてアウェーロアッソ熊本のスタメンです。こちらは前節の山口戦からは先発を3人入れ替えました。3バックに上田と青木が先発、上田と青木の位置は、ね、試合の中で確認していきたいと思いますが、今のところ中央に上田という予想になっています。左サイドに工藤が入るという予想です。まあ、PK に関しては最初のボールの処理の判断をちょっと誤ってしまった分、そこが全部塩谷がいってしまったなという感じだったので、はい、まあ、もったいないっちゃもったいなかったですけど、稲川落として伊藤が抜け出す、シュートが来た、先制アウェーの熊本。まあ、今のもくさびに入った稲川選手がしっかり周りの選手を生かすようなこうポストプレーですよね、はい、シュートの時のボールの置く位置も良かったですね、はい、しっかり。おアンピョンジュン狙っていきます。わずかに左、取るんだっていう、はい、強い意志が現れてますよね、プレーで。皆川のヒールに抜け出しましたアンビョンジュンです。笠原が蹴ってきた、笠原のパンチング、神村が頭でつなぐ、こぼれる、シュートが来る、笠原のストップ、最後は上田だったでしょうか。まあ、こういうところでもしっかりアン選手が体張ってチームの味方のためにシュートを打たせられるように体張ってますからね、そういうプレーというのはすごくチームを助けてくれますね。富山は大前と並んで2トップですね。マテウス変わって入った富山、トラップ決まった、左足、青木のブロック浮き玉になって、最後はキーパー佐藤がキャッチしました。やはりディフェンスの背後にやっぱ走る動きというのはやっぱり決定的なシーンになりますよね、はい、青木選手の守備がすごい良かったですね、はい、パスコースを探す川面、ここで引っかかる、熊本チャンスになる、アンビョンジュン、神村が追い越しに行く、右に皆川がいます、アンビョンジュン自分で打ちに行く、わずかに右、村選手しっかり走ってますね、はい、運動量豊富で、中野がつなぐ、原田が入れる、大山ここまでゴール前に送り込んでいきます、オーバーヘッドが来た、追いつきました、坂井則義今シーズンの2点目、1対1同点。いや、よく決めましたね、はい、今こういうところでもやっぱその富山選手の泥臭いプレーっていうのがやっぱ出てますよね、富山の投入で一気にスイッチが入った大宮、同点に追いつかれた熊本は中盤の伊藤に変えて米原を投入しました。裏に抜けた大前、オフサイドフラッグは上がれない、キーパーと1対1、浮かせる、今シーズンの16点目、一気に試合をひっくり返しました。落ち着いてましたね、はい、まあ、本当にあの背後への動き出しのうまさ、それとシュートの技術の高さ、バラナからいいパスが出ましたね、もう駆け引きで倒れるのをもう待って待って待って、打つっていう感じですね。前線へ稲川が競る、ボールが流れます、笠原出てきました、ゆっくりと時間を使ってボールをキャッチしました、
今アディショナルタイム4分を回りました。ここで長い笛、大宮リーグ戦では3試合ぶりの勝利、連敗を2で止めました。一方の熊本、リーグ戦で11試合ぶりの勝利ならず。まだトンネルが続きます。